ツナはちょっとごめん。助かる。くしゃみ助かる。なんか今日目かゆいんだ。今目かゆくてさ、鼻水と俺さっきから目めっちゃかゆくてさ、そう、なんかかゆそうだな。なんかちょっと目頭赤くなってる。めっちゃ目かゆい。それ自分の配信環境じゃミュートできない。もう聞かせていくスタイル。助かるって言いたかった今一瞬で。ほらほら、みんな助かってる助かってる。自分だったらさ、ミュート押すんだけどさ、私が管理してるからね今。押せないんで、やべえなと思いながら。今くしゃみするなと思っても助かるの準備だけしといた今。